はい、ノブさん75歳です。あのずっとねベタ足でインバランスフィニッシュが取れてないんですよ。これ今からインバランスフィニッシュに変えてみます。左耳にくっつけてください。両肘は締め付けず体の幅の中に入っています。でその両肘を背中の後ろに持ってくるように回転してください。太ももくっつけてつま先立ち、そこまでいったらトントントンってなってる。はい、ちょっと軸が突っ込んでる。もうちょっと後ろです。そこです。はい、もう一回戻って、はいはい、回る、はい、トントントン、ももくっつけてね。はい、そのまま続けて。ほとんど筋トレですよね。少しじゃ前傾しましょう。少し前傾加えて、はい、ターン。もっと右腰前行く。だから右腰が前に行くとこの左腰の引きが治ります。いろんなところが発見できます。前傾して前傾して、はい、ターン。両肘後ろ、そうだ、トントン。まだ左腰引けてる。まっすぐになりましょう。左サイドが、左サイドがまっすぐになる。皆さん分かります？フィニッシュ取るのって結構筋力いるんですよね。らしい。これまあ、ほら立ってるでしょ。これもうストライス一発で治りました。素晴らしい。スライスどこ行っちゃったの。ナイスインバランスじゃないですか。 Very soft and smooth。 すごい、ナイスショット。インバランス見てください。なんか僕の方も随分読んでいただいたそうで、あのやはりインバランスをどう取るかというのと、一番難しい買ったのはあの招き猫です。はい、どうぞ語ってください。招き猫をここからどういうふうにやるのか全然分からなかったんですけど、ええ、やっと今日教わって、ええ、こういうふうになればいいということはよく分かったね。今日ね、肘の使い方を教えましたもんね、はいはい、またこれ、今度次回載せたいと思います。はい、内緒です。圭介くんの腰の治療とね、ゴルフ体操もね多分良かったんでしょうね。ね、良かったですよ、すごく、彼の治療ってどんな感じ？痛いところはどこの本当の原因かっていうのが違うんですね。普通日本のマッサージだと痛いところも見出しちゃうんですけども、そうじゃなくて私の場合は長年ここが昨日痛かったんですけど、本来ここの肩甲骨からあの治療で、しかもここの胸筋をぐーっとマッサージ始めたんです、うん、筋膜がね緩んだんでしょうね、はい、そのことによってね、はい、あのしっかりインバランスも取れるようになったんですね、はい、ありがとうございます、はい、ナイスショー。見てこの左のこれまっすぐドローボールヒッターになっちゃった。見てこれ、スライス治っちゃったんだ。この左サイドインバランスですよね。スライス治りましたよね。治りましたね。3日目だよね。ありがとうございます。スライスバイバイ。すごい、ナイスドローで乗っちゃったね、池越え。はい、ナイソンです。すごい。ああ、よかった。